なんか常に皆さんこれだよこれやばくねこれ涙にしてんだけどこれ大丈夫卵じゃんこれ卵湯の中に使ってる感じじゃない卵プールの中に焼きそばがいる感じ準備 Now ハロー準備 Now どうもルミダーチャンネル金シャチョですはい、皆さんいかがお過ごしでしょうか、ね、いかがお過ごしでしょうかそう何ていうか分かんない、ねはい、そんな感じでございまして今日は何をやっていくんでしょうか、はい、今日はですねこちらってペヤング焼きそば豚油マックスちょいっとこれやる食べんの、はい、こちらを美味しくいただいていきたいと思いますなるほどそしてこの多分今回残してるアーカイブをそのまま一旦別にもう一回再編集して出すかもしれないですね、はいはい、ルールは今日は今日はルールですね、はい、ただ美味しく食べるのもいいんですけどももう美味しく食べようよして、はい、一工夫をしてもっと美味しく食べようと思いましてなるほど、はいはい、じゃあやってみましょうかやってみましょうか、はい、ではやってみよう行ってみよう準備 Now!ではちょっと作っていきましょうか作っていきましょうか、はい、ではオープンオープンオープンまだ終わってない、ね、画面が固まってるからさ分からないんですよねなるほど、わかりました、はい、じゃあちょっとあのでき混ぜ終わったら終わったよ言うからちょっとお待ちください、はい、では、では味見してみますいただきまーす。うん。うん。おいしい。うん。これうま。これはうまい。ああ、これうまい。ちょっと、うん、ちょっと油があのこってりとした醤油ラーメンみたいだね。うん、メンマも入ってるし油そばっぽい感じうんそうだねなんか胸焼け注意って書いてあったじゃないですか、うん、パッケージにおはいでも胸焼け注意、はい、なんか意外とさっぱりしてる味がだから私はいいなと思うおや私さっぱりしていい言いましたね言いましたあらちょっとフラグ立っちゃったんじゃありませんチズモンさんあそんなじゃあ私この油足りないんですけど今まで私たち牛脂マックスの時は生クリームとか足してきたんですけど今回は何を足していくのかしらと足りないんでしょ、はい、我々がねそうですね我々がまあこうやって普通に全部美味しくいただくわけがないとっていうかこのままでいいじゃん、はい、もうこのままでもいいんですけど、はい、まあね、まあ、油には油を足そうと油に油足すの、はい、マジで油足そうとまあね今日はね、はい、スーパーゲストをお呼びしてるのでこちらを出していきたいと思います誰では今回のゲストはこちらこちらピーマヨネーズちょっとマヨネーズはいこれ何かけんのはい、こちらこんな美味しいのに、はい、はい、で、こちらでーマヨネーズの最初の原型、たまごちゃーんじゅあれ、はい、あれごま油はで、あれそっか、ごま油がさあれ、これね、あの皆さんマヨネーズ、ごま油、卵の方がいいそう、皆さんね、あのね今回初めてお見せしてますけども、はい、我々いつもこうやってます、ね、それで、チズモンはとってもいい人なのでいつもね、はい、びっくりするのを先にみんなに見せたいんですよ、はい、あ、そうそう、みんなにね、早くねそうお笑いをお届けしたいとそうでね、先に見せちゃうんですよねそうなので、いつも大体ここ3回ぐらいやり直してます、はい、なんとなんと、そうですねしょうがない普通食べたらうまいと思うけどやってみますじゃあやれますかではやってみようと行ってみよう2回目ですね準備 Now! まずこれいきましょうよごま油じゃあまずごま油さんをいきましょうか行きましょうかこちら、はい、1、2、3やばいでしょやったよこれみんな見えるからこの油がさ滴り落ちてんだけどすごいんだけど油あっ お意外といい意外といい意外といいよ意外といいなんかいただきんチクリだったねいただきんえ食べんの一回これで食べてみよう一回あじゃあ分かった
ケンコココさんダースとか言ってるよ。ダース味も大事だ、見た目もね大事、味も大事、確かにね。そう、味も大事ですよね。一回ちょっとこれで食べてみます。うん、うん、うん、あ、全然美味しい、これね、うん、合う。うん、これめっちゃ合う。うん、え、はい、いい、いい、一瞬、はい、俺二瞬にしちゃった、間違えた。やばい、じゃあ私も二瞬にしようか。やばいでしょ、もう。うん、これもうまい。お、うん、うん、うん、これもありだね。美味しい、美味しい、美味しいけど、うん、ちょっとギトギトしてる。なんかあのだいぶグロス塗ったみたい。そう、グロス塗ったみたいに、そうそうそう、うん、唇がね、デカデカだね、うん、ほんとほんと。これちなみにですけど、この卵卵黄だけだったよね、あの人。木下ゆかさんは卵黄だけだったんですけど、卵黄だけだよ、ね、我々は全部いきます。全卵ですか。なんか30個とかちょっと俺も入れていい。いい、言っていい。気持ち悪がってるよみんな、大丈夫、いくよ、うん、やばい、引かれてるかも。俺入れるよ、まだ入れてないから。はい、入れてください。はい、これやばいでしょ。やばい、あふれる、あちょっとあふれる思いが、あのさ、ちょっとギリギリだもん、これちょっとさ、ほらこのさ、このタブレット、やばい、これやばいでしょ、これやばい、やばい、中のこれだよ、これ。なみなみしてんだけど、これ大丈夫？もうな、卵のために作られたんじゃないかってくらいさ、このさ、もうなんかやばいよね、ほら。え、そしてこれどうするの？これもしかしてあのミックスするの？これ。そう、ミックスします。では皆さん。すでにさ胸が苦しくなってきた。これちょっとこれだよ、これ。やばくね、これ。卵じゃん、これ。これやべえ。卵しかない。はい、これやばいでしょ。これ多分あの YouTube 史上初なやつじゃない？これ生卵。確かに初でしょ、これ。これですよ、これ。いい卵かもしれない、これ。すごいさ、うん、あの硬い黄身が。俺も方もそうそうそう。なかなかね崩れてくれない。うわ、これ。卵の反抗期、これ。卵の反抗期だよ。なんかさ、卵湯の中に使ってる感じじゃない？卵プールの中に焼きそばがいる感じ。おー、焼きそばがいる。もうね、焼きそばも出してくれって叫んでる。これ大丈夫？やばい、卵かけ焼きそば。TK なんだっけ、 TKY Y、 TKY やば、え、なんか黄色い海の中に何かがでもなんかね、ちょい足しのレベルを超えてるよね、いつもな、俺たち行き過ぎるよな。よし、見てしまうっていう、ね、いや、なんかでも熱いのか、少しね卵が白くなってるのかね、面白い。あ、確かにね。よし、じゃあ味見してみよう。スープいただいてみようか。うん、はい、いい、スープだけ、いい、おお、うん、これさ、ね、これあり、ちょっと箸なる、これありだな、ありよりのありのありですね。全然普通にうまいぞ。え、ちょっと待って、うまい、麺いただいてみるね、麺ね。ちょっとごめんなさい、箸ちょっと行儀悪くて申し訳ない。ちょっとこれうまくねえか、衝撃的。これちょっと、なにこれね、申し訳ないけど、これね、ちょっとね、みんなやってほしいと思った。これうまい。え、あのオチ的になオチ考えてたけど、なにこれ。正直ね、もう味なくなると思ったもん、卵で薄まって。うん、というかさ、うん、生まれて初めて、うん、卵10個食ってる。
あのロッキーとかでしか見たことない、こういう風景。そうだよね。とほっとさ、あのボディービルダーの人か、なんか本当にそういう人しか見たことない。そう。あ、これね、ちょっとうまい。これやばいね。え、何これ、みんな絶対うまいよマジで。ちょっとこれ本当に嘘ついてない、これだって生配信だもん。あ、さ、過去最高にそうだよね、うまい。これさ、下手すると俺たち今までさやってきた中で、あの、ちょっとね、これ革命。これ一番うまいレベルじゃない、これ何これ。ね、またやりたいと思ったやつ、うん、これね、みんなにね、あのね、バラすけど、実は、うん、これを考えたときに、今日昼間ね、ちょっと打ち合わせしながら考えてたんですけど、卵10個、って地図も言ってたんで、ね。ね、本当ね、ありえないと思って。そう、ありえないって、そうでしょ、うん。で、実際ありえないじゃん。俺もありえないから面白いかなと思ったんだけど、うん、で、地図もんの反応を見たら、それ無理。で無理ってことは面白いかなと思ったんだけど、うん、で、その後に地図もんが、じゃあもし食べられなかったら、これをオムレツにして食べたら美味しいよねって言ったのね。これオムレツする必要ねえな。ないないない。ちょっとね、なんだろう。あ、もっとなんかぎっとりしててちょっと美味しくないと思ったんだけど、うん、これ入れることによって逆にさっぱりとして、なんかこう美味しいね。これ完食したぞ。うまっ。びっくり。大丈夫。すっごいお腹にたまるね。これでも美味しいよね。うまい。うん、これうまいね。びっくりした。もはやペヤングではないのでは、確かに。これね、本当なんですよ。もうね、ペヤングじゃなくて、だからカルボナーラに近いというか。原型ないっつってるよ。原型ないね、ほんとに。あ、そうか、ってことは胡椒も合うってことだ。胡椒も絶対合うってことだよね。合うと思う、絶対。もうペヤングの原型ねないねえな、確かに。はい、というわけでございまして、ペヤング卵マックスっていうか。いや、ほんとに。でもね、ちょっとこれね、発売したらもう絶対買う。ペヤング卵マックス、ペヤング卵マックス、ちょっとね、うまい、うまい、うまい、さすが、超うまく、面白い。これさすがですね、そのネーミングセンスもね、すごいな、今、はい、今のもナイスですね。そうね、はい、はい、というわけでございましてですね、はい、今回はですね、ペヤング卵マックス、違うな、はい、なんだっけ、違う、ペヤング焼きそば豚油マックスですね。はい、ペヤング焼きそば豚油マックスをですね、アレンジして食べてみましたけども、入れてみたのは何でしたでしょうか。今日はですね、はい、ごま油とマヨネーズと卵10個入れてみました。はい、卵10個ってな。卵10個。まあでもどうでした？これね、はい、新たな発見ですね。そうだね。これ革命をね、呼んだかもしれない、本当に。そうだね。あの、うん、思ってたね、最初に思ってた以上に。なんだこれはね、ロッキーバルボアって言って、だってうちに水とか用意してたの絶対少ないと思ってさ、本当に覚悟してきてたのね。そうそうそう。それでなんかちょっとあの昼から何も食べないとかちょっとやばそうと思って、あのこう意識してたんだけど、テンションだだ落ちちゃったもん。あのちょっとね、卵さんに謝りたいと思うくらい、そう、ちょっとね、恐怖をね抱いてたんですよ、この企画に対して。謝りたいですね。テンションだだ落ちだったもん。これロッキーバルボアってきた。さすが。笑い止まらない。ロッキーバルボアってきましたよ。ロッキーバルボアね。これまさにね、なんか。あのじゃあ、こう飲む瞬間のやつあったじゃんって。強くなった気になれるよね。なんかそうだね。鼻がちょっとポカポカしてきて。すげーと思った。はい、まあ、そんな感じでございまして、本日はですね、今回は、はい、ペヤング焼きそば
豚油トン、トンシ豚油マックス、ね、それにアレンジメニューとして、やってみましたけども、はい、美味しかったですね。美味しかったですね、はい、そんなところでございまして、はい、そうだな何がいいかな、まあ、いいや、この動画が面白いと思ってくれた人はグッドボタン、チャンネル登録お願いします。ちょっと味気になるなと思ったらグッドボタン、チャンネル登録お願いします。はい、はい、ということでございまして、最後まで動画見てくださいましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。キング社長でした。キングでした。社長ね、はい、っていう感じで撮ってるわけですよ。いやー意外と美味しかったな。でちょっとで、ね、あのね、10個とかでもしちょっと多いなっていう方は、なんか卵1個とか2個でこう、はい、つけ麺風にしてもうまいかも。あ、全然美味しいね。あ、それいいね、それもいいね。うん、あの卵 2個ぐらいとかでもいいね。そうだね、うん、はい、チャオチャオって言ったら1人帰っちゃいます。本当にあのまだ終わったわけじゃないですよ、まだ終わったわけです、はい、ね、いつも準備のチャンネルをご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録はこちらから、おすすめ動画はこちらから、グッドボタン、チャンネル登録もお願いします。コメントもしてね、通知もしてね。チャンネル登録準備 now。